53年ぶりの歓喜の裏で消えた大記録、地獄の非常采配の真相を激白。2007年日本中が注目したプロ野球日本シリーズ。さあ岩瀬第5球投げました、打ちました、セカンドゴロ、セカンド前進、荒木掴んだ、一塁送球、一塁アウト。この瞬間中日53年ぶりの日本一。ダルビッシュ有擁する日本ハムを下し、53年ぶりの歓喜に沸いた中日ドラゴンズ。その瞬間最高視聴率は地元で 44.4% を叩き出した。まさに天国のような名場面。しかしこの試合で日本シリーズ史上最も世間を騒がせたある事件が。そしてこの事件で地獄を味わった一人の選手、それが中日のピッチャー山井大輔。山井は日本一を決めた試合で完璧なピッチングを見せ勝利投手に、つまり中日優勝最大の立役者。すごいな。そんな山井が味わった地獄とは。我々は山井に地獄を味わわせた張本人を直撃。マジで。その男とは落合博満。行きたきゃ行きたいって言えばいいじゃない。それはダメだって言ったこと一回もないんだよ。そういうのを言うのがいるんだったらユニフォーム着てる価値はないと思う。俺は今だから明かされる衝撃の真実とは。怒ってた。53年ぶりの日本一。その地獄の始まりは優勝決定の瞬間から10分前まで遡る。中日が3勝1敗と大手で迎えた第5戦。すげえ試合でしたもんね。先発の山井は勝てば日本一という大舞台で驚異のピッチングを見せていた。相手の先発ダルビッシュ有が先に1点を失う中、あ、やばい、投げました、打ちました、打球はレフトへ、レフト掴みました、アウト。なんとやばい、日本シリーズの大舞台で8回まで1人のランナーも許していません。このままいけば日本シリーズ史上初の完全試合、歴史的な偉業を期待するファンからは。やばいコール、完全試合まであと3人。名古屋ドームが史上初の快挙を待ちわびています。しかしその直後、山井にとって地獄のような出来事が。ここ見てたけどびっくりした。おっと、ここで落合監督がベンチから出てきました。なんで。森ピッチングコーチも一緒ですが、何やら2人で話をしてプレートアンパイア呼びました。一体どういうことでしょうか。ただならぬ空気を感じるスタジアム。山井コールは続いています。そして落合監督が審判に何やら告げました。まさかの交代劇にスタジアムは騒然。完全試合、それも史上初の快挙を目前にしたピッチャーを変えるというありえない采配。信じられない。見てましたよこれ。見てた見てた。山井は落合監督によって歴史的な偉業達成の権利を奪われるという地獄を味わったのだ。日本シリーズで、まあ、今のところないわけです、ね、ないない。このあまりに非常な采配にマスコミやファンからは非難が殺到。私は落合監督の采配は許しません。これから100年経ってもあんな場面はないので。山井に投げさせろと。ほんまに悔しかった。さらに著名人たちからも、采配に勝つだ、傲慢で公私混同と球界のご意見番張本勲は大激怒。漫画家ヤクミツルもつまらない、最も空気を読めない采配と大ブーイング。さらにあの名将野村克也も落合の采配を全否定。そして山井に代わり登板した岩瀬も
当時を振り返る。それはマジかって思いますよ。それは行きたくないですよ、できるなら。完全試合してるピッチャーから変わるなんて。行きたくなかった。ないか。まあ通常じゃありえないですけど。落合監督はなぜこんな非常な選択をしたのか。なぜなんだろう。我々は本人を直撃すると意外な事実が。落合監督はなぜこんな非常な選択をしたのか。なぜなんだろう。我々は本人を直撃すると意外な事実が。私の知る限りではね、8回の表終わった時点でベンチの後ろにお茶飲みに帰ったんですよ。本人は行くんだろうなと思いながら、行くんだったら行かせてもいいかっていう感じだったんだけども。なんと落合は病を続投させるつもりだったという。ではなぜ交代を告げたのか。後ろに引っ込んですぐ本人も。そこには今だからこそ明かされる驚きの真相が。それは8回が終わった直後、ベンチ裏で。監督、どうした。山井が岩瀬に代わりたいと言ってる。山井さんから言ったの。そう言ってるのか。山井本人が言ってます。山井ダメです、買いますって言うから。何かあったかって言ったら、いやもう本人もういっぱいいっぱいですから変えてくださいと。俺らに悩む時間さえくれてないんだよ、ある意味。行きたきゃ行きたいって言えばいいじゃない。それはダメだって言ったこと一回もないんだよ。マジで。なんと落合が交代させた理由は、山井自身が変えてほしいと言ったからだった。そうなの。プロ野球史に残る偉業を目前にしていた山井、自ら交代を申し出たというが、その理由は、あれから11年、山井が事件の真相をテレビ初告白。これすげえ。初めて明かすその本心とは。すごいですね。すごい。なぜ自ら変えてほしいと言ったんですか。もちろん投げたかったですよ。あれ、まあ、投げたかったですけど。なんと続投したかったという病。では一体なぜ。あれ、誰か嘘ついてる。1回から8回までは森さんも一回も来なかったんですけど、まあ、あの8回に限って、すぐに来たということで。8回終了後、当時投手起用の全てを落合から任されていた森ピッチングコーチが山井のもとへ。そしてある言葉をかけたという。って言われてもね、じゃあ何で来たんですかって感じですよね。これがその時の実際の映像。この時森コーチにかけられた言葉で、山井は自ら交代を志願したという。その言葉とは。よし、あと1回抑えれば日本一、完全試合もいけるかもしれない。山井。はい。どうする、どうする、どうする、どうする。それは自然な言葉にも思えるが、どうするとかそういう言葉って、投げてるピッチャーからすると、あ、監督コーチから見てもう替え時かなっていう時に言うと思うんですよ。ああ、そうだよ。投げさすつもりだったら来なかったと思うし、変えたかったから来たんだと思うし。いけるかって言われてたら行きますって言うでしょうね。うわ、その結果、変えてください、お願いします。相手の山井が交代を申し出たのは、森コーチのどうするという言葉に交代させたい意思を感じたからだった。森さんのが聞きたいね。では一体なぜ森コーチは完全試合目前の山井にどうするという言葉をかけたのか。事件の真相がついに明らかに。初めてじゃない、ここまで行く。これすごいよね。すごい。
人気店がこぞって使う麺は。では和装もドレスも充実、衣装もついて結婚式が67,000円。小さな結婚式で検索。では一体なぜ森コーチは完全試合目前の病にどうするという言葉をかけたのか。豆の状態がねあまり良くないのに引っ張ることはピッチングコーチとしてもヘッドコーチとしてもいい状況ではない。ユニフォームにちょっとね血がついてたんで。なんと試合中に右手の豆が潰れていた山井、ユニフォームにも血の跡が。森コーチは山井の怪我を心配してどうするという言葉をかけ たんだ。それはある意味ピッチングコーチとして当然のことだった。実際山井の怪我はどうだったのか。怪我の影響っていうのはご自身としてはあったんですか。ないんじゃないですか。怪我の影響はなかった。全然投げれてましたからね。知らない間に潰れたぐらいなんで、常にもうバッターばっかし見たんでこっちに神経がいかなかったです。それでも森コーチのどうするという言葉を深読みしたのは山井自身のある性格が大きく関係していた。疲れるほど人に気を使うというか気遣いなとかあります。そういう性格だからか、はい、しんどいです。自分の性格が気を使いすぎじゃないですか。でしょ、疲れるんですよ本当に。深読みしちゃったんだ。病の怪我を心配してどうすると聞いた森コーチ。森コーチの言葉を深読みし自ら交代を申し出た山井、そして山井の意思を尊重し交代を決断した落合監督。みんな悪くないじゃん。そうだね、日本シリーズ史上に残る大騒動の真相は誰も悪いわけでもなく3人のわずかな気持ちのすれ違いが生んだものだった。これすごいよね。しかしここで新たな疑問が。当時非常采配だと言われ大バッシングを受けた落合監督、山井自身が変えてほしいと言ったならなぜそう公言しなかったのか。確かに隠すのは隠しますよ。監督っていうのはみんなの人生を左右するっていうことを責任を持ってやる、言いたい人には言わせておけばいいだろう。すげえ。選手のことを明かせば選手自身が叩かれかねない。ならば自分が犠牲になればいい。すごい人だな。それこそが落合の監督としての信念だ。いやー、すごい、かっこいい。もう誰しもが落合さん何やってんのっていう、本当それだけだったんだよ。でもまさか誰も本当は変えようとはしていなかったっていうことは掘り下げてないと思うのよ。すごすぎる。これこの番組すごいよマジで。あと結果誰も悪くないって。そうですね。これあの理由を言わなかった監督ってのもね、びっくりですね。かっこいい。あの選手の人生を背負うっていう言葉がものすごく重みがあって、まあ、そういう方についていきたいなって思いました、ね、岩瀬さんもよく抑えましたね。あの後ね俺がいきなりだからテスコの部屋明日からサーベイで行くからみたいなことでしょ999回1000回目からサーベイで